全く聞こえしねえよ。なんだあいつサーフィンな感じ言ったのか。しげる、お前残った。なんだね。俺とはしていてねえじゃねえかよ。だって申し込んでないもん。浜辺に捨てられた折れたサーフボード、もう誰も振り向かないけれど、二人にとっては大切な宝物だった。あの夏、一番静かな海。後ろ女みてえでかっこ悪いよ。変われよ。